とうございます。飛行機に乗ってき乗りたいと思います。乗ってきます。飛行機、はい、福岡リリベ初小原終わりました。僕福岡初めてだったんですけど、本当にちょっとテンション低いので、福岡リリベ終わりました。小原福岡リリベ初だったんですけど、ちょっとね朝早くてちょっとなんかその目の下にちょっとクマができちゃってたのが、蒸気ホットアイマスクでちょっとかなりねクマが取れて、そうなんですよ。ちょっとね初福岡なんで緊張しちゃって、なかなかなんかちゃんと得点会の時元気く話せなかったかなって、ちょっとねそこがホットで何とかアイマスク、蒸気でホットアイマスクですね。それが何がちょっとクマを助けてくれたと。僕クマできやすいんで。何の話やねん。ゴリラの子、ゴリラ見てる。ゴマシオ。ということで今から飛行機乗ってきます。ゴリラのラッパー理解能力。皆さん今からもつ鍋食べたいと思います。いいですね。ちょっと撮ってもいい。食べてきます。わ、綺麗ですね。福岡ありがとう。ありがとう。バイ。